じゃ、こんにちは。さあ、豊さん、はい、今回は、まあ、前回はセ・リーグの各チームの4番の、はいはい、状態とかいいところをピックアップしましたけれども、今回はパ・リーグの4番を見ていきましょう、はい、まずソフトバンク、ソフトバンク、栗原、はい、栗原絶不調の時にさ、工藤監督がクリーンアップ入れたんだよね、はい、それからなんか息吹き返したというかさ、うん、で今では4番を打ってるという、はい、これがまた勝負強いからね。あの今年初スタメンですよね。そうだよね、今シーズンであの内川選手とか、まあ、ほとんどレギュラーっていうのは今年から初めてだよね、はい、で柳田とかギータとかいろいろいる中で4番を張ってるというね、はい、でもそのなんていうの、勝負強さ、これはやっぱり4番だよね。すごいですね。だって最初1番を打ってて、そこから5番に来て、で4番っていう、なかなか1シーズンでこういうことって初で、まあ、なかなかないよね、はい、で4番っていう位置づけの選手なのかというと、はい、どちらかというとクリーンアップ出すんだったら3番のタイプの選手なんだけどね、はい、だけどなんかこうひ弱な感じがするじゃない、まだまだ、うんうん、なんかこう迫力があるとかさ、じゃなくて、でも的確に返していくんだよね、ランナーを、うん、だからそういう意味ではよくやってるよね。ソフトバンクっていい選手がいや、でもソフトバンクのさ、破壊力から考えるとさ、はい、なんかちょっと違った異色の4番だよね。逆にそれがピタッとハマってるんですかね、今。あと、やっぱり自分を見失ってないっていうところがさ、はい、すごく好感を持てるよね、うんうん。え、続いていきますか、はい、続いては日本ハムいきます。今この順になってるので中田翔、中田翔選手、中田はいいね、はい、今現在、ホームラントップです。ホームランも打点もトップなんだよ、はい、あ、そうですね、打点もトップです。何試合かこう生で見たけどさ、はい、やっぱ立ち方がもう自然体で立つようになった、うん、それとバットが少しこう寝てんだよね、はい、こういう風に、うん、ピッチャー寄りにこういう風に、うん、これを戻すことによってここは反動が起きるんだよね、はい、だからバットのヘッドが走るというかさ、うん、立ててることによって、で見てると外のボールに対しては全く無視してるね、強く触れるところだけ待ってるというかさ、それがやっぱピッチャー間違えるんだよね、うん、で去年までは全部追っかけてたのボールを、はい、だけどここっていうことのなんていうの、集中力がさ、まあ、例えばこの幅であるとするとさ、はい、この幅で集中してるよね。あ、もうピンポイントに絞ってってことですね。そうそうそう、どっちが集中力が高くなる。いや、もう絞った方がいい、絞った方がいいよね、はい、だからその絞ったところをずっと待ってる、うん、でそれを的確に捉えた。だから今年の中田はやっぱいいよ、さすがもう4番っていう、4番になる ね、 あとね、率の割には打点は多いし、はい、あの勝負強いで、中田が打つと勝つ、チームが、うん、一時期9勝1敗だったかな、そのぐらい確率が高かったの、はい、中田が打てば、うん、だから、よく言えばさ、もう少し率が上がってほしいなと思うんだけど、はい、でも打った時には確実に勝ってるからね、うん、だからそういう意味では、すごくよくやってるよね。頼もしい、チームにとって頼もしい4番です。いや、頼もしいよ、うん、あと周りも支えてきたよね、はい、一時期は中田しか打ってなかったんだけど、近藤が良くなり、太田が良くなりっていうことになってきて、はい、すごく中田にも勝負をしてくれるようになってきてる、うん、だからそういう意味では、まあ、ホームランも打点もどんどん伸ばしていくと思う、あ、今年の中田は。おお、そこはじゃあ期待したいですね。いや、期待していいと思うよ、今年の中田はね、はい、ちょっと全然違うよ、はい、で続いてロッテですけれども、はい、安田、はい、安田の特徴はね、はい、いいピッチャーから打ってるんだ。で有原からカンカンと打ったり、はい、千賀からパンパン打ったり、はい、いいピッチャーが打てるね。そのいいピッチャーから打てるあのバッターっていうのは、うん、どういったバッターなんですか？どうなんだろうね、気持ちが燃えるのかもわからないし、うん、はい、集中力が高まるのかもわからないよね。あ、より強い相手とだと燃えるとか、うん、そういうことなんですか？そうそう、だから率的にはさ、すごく低くて、はい、まだまだ日弱な部分っていうのはあるんだけど、はい、やっぱいいピッチャーから打ってるっていう印象が強いの、うん、で実際いいピッチャーから打ってるしね、はい、だからそれはさ、4番だと相手のエース級を打つっていうのが4番だからさ、はい、
だからそういう意味ではすごくよくやってるよね。そうですね、安田選手、うん、やっぱり4番がよく似合う。あ、似合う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 似合わないってやっぱりやっぱあるよ、あるある、はい、だから佐野なんてさ、はい、DeNA の最初似合わなかったもんね、はい、なんかこうイメージとして分からなかったんですよね。イメージは分からなかったでしょ、はい、で安田っていうのはやっぱ高校時代からさ、うん、そういうポジションを打ってきてるから、はい、やっぱりよく似合うね、うん、でそこの働きっていう役割をよく分かってる子だと思う、はい、だからすごくあのよくやってるし、うん、はい、これからも成長していくと楽しみですね。楽しみ楽しみ。そして楽天ですけれども、はい、浅村選手、これはよくやってるよね、はい、浅村文句のつけようがないよね。そうですね、現時点で今打点が2位ですね、はい、中田に抜かれちゃったもんね。そうですね、うん、はい、ただここのところちょっと落ちてんだよね。やっぱ最初こう飛ばしすぎたというかさ、はい、少し疲れが来てんのかなっていうところもあるけど、はい、でも浅村はやっぱ安定してるよね、うん、安定してるのと広角にやっぱり打てるっていうことが強みだよね、うん、だから中田はこの集中力を高めるために狭めてるでしょ、はい、浅村は広角に集中してるから、ね、逆ですね。逆、あ、だから浅村はやっぱ安定してるし、やっぱ実績も文句ないし、うん、やっぱり優勝するためには浅村が打たないとね、楽天はね。そうですね、うん、じゃあ特に浅村選手なんかね、心配なとこってなさそう。心配なところは全くないんだけどさ、うん、ただやっぱ疲れだよね。あ、そこか、うんうん、でチームが落ち込んでくるとやっぱりさ、やっぱ4番が打たなきゃいけない。その時に疲れが伴ってくるとさ、はい、やっぱ精神的にこう重くなるというかさ、うん、まあ、そういうところもあるし、はい、それが他の選手がこう支えてくれればいいけどね、うん、だけど浅村っていうのはやっぱりよくやってるよね。そうですよね、はい、続いて西武です。山川、はい、山川は珍しく故障したね。大丈夫ですか。あ、まあ復帰したからね、はい、あれだけどなんか足首、まあ、捻挫っぽい感じのやつをやったんだけどさ、はい、まあ、大家さん、はい、解説者のね、うん、大家さんが沖縄で教えてたんだよね。あ、はい、中学校の頃、うん、あいつも人間だったなって言ってたからね、怪我した時に。それ人気ですけど、それぐらい丈夫だった。いや、丈夫だった選手ってことですよね。でもスイングの時バランス崩してちょっと足首痛めたんだけど、あ、まあ復帰して、まあ、ホームランを打ち、コンスタントとは言えないんだけど、はい、まあまあ割とヒットも打ってっていうようなことなんだけどね、うん、はい、ただおかわり君のノリがどうなのかなっていうね、うん、やっぱチームがこう沈んだじゃない、はい、だからそこら辺でのそのノリっていうのが、うん、まだまだ山川のノリじゃないなっていうふうには見てるけど、ああ、こんなもんじゃないってこと、こんなもんじゃないでしょって、ね、そうですよね、で、うん、まあ彼が打てば勝つんだろうけど、うん、やっぱ打てない時も多いし、それが負けにつながったりとかしてるから、うん、まあ気分的にはあまり乗ってるような感じは受けないよね。そうですね、まあ現時点でチーム的にもちょっと下に落ちちゃってますしね、まあ、そうだね、うん、だからもっともっと頑張れる子だから、はい、もっと頑張ってほしいなと思うよね。こっからもっと明るくしてほしいよ。あのチームがやっぱ低迷してる時にさ、うん、あのドスコイもさ、なんかね、暗くてなんそうだろ、なんでしょうね、いや、外野席に人がいないっていうのもあるんだろうけどさあ、まあそうか、うん、だけどなんとなくこう元気がないんだよ、はい、だからもっともっとなんかチームも明るくして、うん、頑張ってほしいなと思うよね。そうですね、うん、そして最後はオリックスです。吉田、はい、今現時点で打率は2位につけてます。やってもやっても目立たないよね、チームがああいう状態だと。いや、よく頑張ってると思うよ、はい、彼なりに、うん、頑張ってるけどやっぱこうエラーは出る、うん、勝てない、はい、ね、そうなってくるとやっぱ目立ってこないよね、しっかりやってても。そうですよね。そうするとその4番としての気持ちの士気とか発揮っていうのはどうなるんですか。いや、やっぱそのプロ野球選手ってさ、はい、個人事業主だから、はい、まあ、チームも大切なんだけど個人も大事じゃない、そうなってくると、はい、まあ、そうなってくると吉田はもう本当に自分で頑張るしかないよね。だからその頑張ってるんだろうけど、はい、その貢献度が他のチーム、勝ってるチームよりの4番よりやっぱ貢献度が低くなるよね。なんかそう見えちゃうんですよね。見えるよね、うん、だからちょっとかわいそうだなと思って。そうです、ね、あのエースの山本でも、はい、ね、あれだけの球投げててまあ5試合勝ち星つかないんだよ。なんかもうどうなってんだと思うよ、オリックス。辛くなってきますね、辛くなってくるよね、投げてる方も。でも吉田はその中で数字をちゃんと残し頑張ってると思うよ、俺は。そうですね、うん、だから評価を上げるためにはやっぱりチームを勝たせなきゃいけないよね。はい、
勝たすためには吉田してるの力じゃダメなんだよ。周りも周りも頑張れと。そうですね。そうでしょ、はい、だから山本が5試合連続で勝ち星つかないなんてありえないから、うん、ここはもうなんかチーム的にってことになってきちゃいますね、オリックスに関しては。あ、まあ、そうだよね、うん、ただまあ吉田も、はい、もっともっとチームをねガンガン引っ張って絶対勝つんだっていうような、まあ、意識ではやってると思うんだけどなかなか結果が出ないからさ、ちょっとやっぱかわいそうだよね。いやそう思います、うん、まあ多分ファンの方もそう思ってるでしょうね、オリックスファンの方も、うん、だからまあ吉田もよくやってる。だから今年はねセパとも4番に入った人間っていうのは頑張ってるし、はい、若手は成長を続けてるしね、うん、だからそういう意味では4番を見てるだけでも楽しいシーズンかもわからないね、うん、そうですね、うん、まあ、ちょっとセ・リーグとパ・リーグのそれぞれのチームの4番を、はい、まあ、見てきましたけれども、またねこれが1ヶ月とか、まあ、終盤本当に終盤になった時にこの4番のこのメンバーたちが そこにやっぱり4番として座ってるのか、はたまたちょっと変わってるのかとか、 そういったところも見ていきたいですね。みんながなんかタイトル争いを始めてるもんね。あ、もうここに来てそうですよ ね、 うん、やっぱさすが4番だなっていうふうに思うよね。そうですね、はい、はい、まあ、これからも頑張ってください。はい。